若者のインフルエンサーとして活躍中の YouTuber、古川ゆか、古川ゆかさん。美貌で勤務中にスカウトされると、原宿ガーリーファッションで読者モデルに、サンコイチ、そして YouTube チャンネルをスタートすると登録者は100万人超えとなりました。今回は古川ゆかさんの彼氏、佐倉さんとの結婚について、破局理由や復縁についてお伝えしていきます。古川ゆかのプロフィール、愛称、ゆかちゃん、生年月日、1997年、平成9年、1月15日。身長、153センチメートル、出身地、大阪府。最終学歴、大阪府立淀商業高校卒業。所属事務所、画廊。牧師、古川ゆかの彼氏は YouTuber の佐倉。古川ゆかは佐倉と結婚していない。家に挨拶で公認。古川ゆかと佐倉の破局理由。古川ゆか、復縁までの流れまとめ。古川ゆかの彼氏は YouTuber の佐倉。古川ゆかさんの彼氏は登録者数56万人の YouTuber、佐倉さんです。生年月日は1998年3月27日なので、古川さんとは同い年です。佐倉さんは YouTube を中学生の時から始めているので、業界ではベテランと言えます。日常系の面白動画を投稿しており、逮捕されましたと題して偽物パトカーを使ったドッキリは387万回再生に達しました。バタラッパーでもありラッパーユニットアマリリスボムとして音楽活動をしています。仕事内容をまとめると YouTube メインチャンネル、サグワダイアリー、ヤサブチャンネル、ヒジフォルニアの運営、ラッパーに加えて音楽活動にまつわるアパレルブランドの展開となります。YouTube 年収は諸説ありますが、ネット上の予想によると120万から200万円ほどです。音楽活動やアパレルを加えて合計年収300万程度と推測されます。古川ゆかさんの年収は1000万円以上とされているので、彼女の方が稼いでいるようですね。佐倉さんは以前、YouTuber 渡辺真帆さんらと共に、ポンポンタイムズ仲間や、というチャンネルを運営していたこともあります。渡辺真帆さんを師匠として慕っており、上京したての頃は一緒に住んで家賃などを払ってもらっていたと言います。そこに同じく YouTuber の相馬トランジスタさんも加わり、ポンポンタイムス仲間屋の解説に至ったのでした。仲間屋で繰り広げられる住人の日常風景や絆は多くの視聴者から親しまれていました。仲間家を卒業しても佐倉さんはコラボ動画をよく投稿しており、変わらず仲良しな姿を見せています。カラフルなヘアカラーやタトゥーで、いかつい印象がある佐倉さんですが意外にも先輩の懐に入るのが上手いようですね。古川さんと一緒にいる動画を見ても、穏やかで優しい性格をしていることがわかります。古川ゆかは佐倉と結婚していない。家に挨拶で公認。古川ゆかさんはまだ佐倉さんと結婚していませんが、可能性は高いと考えられます。というのも、二人は2018年頃から交際しており長い付き合いです。古川さんの自宅動画には佐倉さんがいることが多いので、すでに同棲もしている様子。長年交際して、同棲しても仲良しな関係なのでそろそろ結婚を意識しているのではないでしょうか。また2021年の12月に佐倉さんの実家に挨拶に行く動画も投稿されており、以降はたびたび帰省しています。2023年7月末にも帰省しているので、家族ぐるみの付き合いはずっと続いているようです。古川さんは佐倉さんの地元、大分県で温泉に入ったりお祭りに参加するなどすっかり馴染んでいる様子。
母親と親しげに会話するシーンもあり、二人の関係は実家公認と思われます。紐をあまり使っておらず、佐久間さんの自宅ではリラックスしているように見えるので実家との相性も良いのでしょう。同棲中に実家に挨拶しに行くということは、結婚を本格的に考えているのではないでしょうか。古川優香と佐久間の破局理由。実は古川優香さんと佐久間さんは一度破局しています。初めて付き合っていたのは2016年頃と思われます。知人の紹介で出会い、帰宅で使う路線が被っていたことで二人の仲は急接近。友人期間を経て、交際がスタートしました。古川さんは読者モデルをしていたため、イメージが壊れるのを恐れて交際を秘密にしていました。ところが親しい友人にしか公開していなかったツイッターの裏アカウントが流出。アカウントをフォローしている知人に裏切られてしまったものと思われます。ツイッターには佐久間さんとのプライベート写真が投稿されていたので交際がバレてしまいます。ネット上で交際に関する噂が出回ると、誹謗中傷を受けるようになってしまいました。その後古川さんは YouTube を始めているのですが、佐久間さんが元カノが YouTuber になって気まずい、と動画投稿したので二人が破局したことも判明しています。タイミングから考えて、古川さんと佐久間の破局理由はネットでの炎上騒ぎでしょう。古川さんは、読者モデルとして活動する大事な時期だった、と語っています。佐久間さんもまた、普通の恋愛がしたかった、と発言しているので仕事の都合であり、お互いの人格が影響して別れたわけではなさそうです。古川優香、復縁までの流れまとめ。2016年頃、古川さんは佐久間さんと破局していますが2018年になるとデートの目撃情報が流れるようになります。匂わせの投稿もするようになり、復縁したのではと噂されていました。明らかに同じ場所にいるとわかるような写真を投稿し、ファンをざわつかせていたのでした。アングルは違いますが、よく見ると建物の一部と背景が同じだということがわかります。また、お揃いの服を着ている写真も投稿していたようです。交際宣言は沈黙のままひたすら匂わせをする様子に、ファンは混乱。YouTube の再生回数が重要な二人には、炎上してでも注目を集める必要があったのかもしれませんね。ファンからの批判は承知の上で、戦略的に匂わせしたものと思われます。一通り匂わせが済むと YouTube で交際を認めるようになりました。以降は YouTube でたびたび共演し、デート写真も公開しています。そもそも破局原因はモデルをする古川さんのイメージを守るためと考えられます。喧嘩別れではないので、復縁しても長続きするのでしょうね。